はい、なぎです。おはようございます。原点に戻って浜翔のヒット曲をちょっといきます。もう一つの土曜日いきます。ゆうべ眠れずに泣いていたんだろう。彼からの電話待ち続けて、テーブルの向こうで君は笑うけど、瞳縁取る悲しみの影。息が詰まるほど人波に押されて、夕暮れ電車でアパートへ帰る。ただ週末のわずかな彼との時をつなぎ合わせて、意味は生きてる。もう彼のことは忘れてしまえよ。まだ君は若く、その頬の涙乾かせる誰かがこの街のどこかで君のことを待ち続けてる。振り向いて探して探して、意味を思うとき、喜びと悲しみ、二つの思いに揺れ動いている。意味を裁こうとするその心が、時に俺を傷つけてしまう。今夜街に出よう、友達に借りたおんぼろ車で海まで走ろう。この週末の夜は俺にくれないか。たとえ最初で最後の夜でも、まっすぐに見つめて見つめて。子供の頃君が夢見てたこと、叶えることなどできないかもしれない。ただいつもそばにいて手を貸してあげよう。
受け取ってほしい。この指輪を受け取ってほしい。この心を、おーおーおーおでもう一つの土曜日でした、ナギーでした。できたら登録してまた遊びに来てね、いいねをしてね、 See you、 登録してね、 See you。マショって最高、イエー。